見やれ、迫り来るあれを。主にも分かろう。我には分かる。さあ、あれが降るまで我に付き合え。主が勝ちを欲しるか、我が欲しるか。これ式であれが呼べるのか。いや、まだよ。滅びよ、まだ来るな。我は人が苦しむ姿を見たい。それまで待ちと待って。おお、来たか。主も見やれ、天涯に咲くスミレ色の星を。我はな、あれが欲しくてたまらぬらしい。うん、しまいか。さようか。なら今一度満天の夢に興じるとしよう。星が下るまでのわずか、我に付き合え。我も人の子、憂さの一つも晴らしたいのよ。この玉に映る主の思想がな。もう遅いか。話しかけてくれるな。手玉遊びをし存じる。人が脆いのか、主が脆いのか、悩みどころよ。それ鏡、さすれば真上を抜けてやろう。ようありずかと見ればな。飽きぬものよ。空よ、よどみ腐りてソアとなれ。賢人よ、主のロークにはまこと感じるぞ。我も律儀よ、働きすぎてめいる。主は天津の三日星か、あるいは佐奈徳麻羅か。非力にして幸にめでられた単なる人か。知るめ知るめ、見るたび我を思い出せ。試練よ試練、一つさらりと乗り越えてみせ。やれよろめ、つらみの星から逃げ惑え。主らの将に用事がある。ああ、案内はよい。たやすくぬまるな。それ、早う逃げてみせ。我の手足となるならば、やめぬでもないが。我を責めたいのであろう。ずいとして、企みでも思い返すか。よし、終わった。よかろう。我と共に最後まで眺めるがよい。うん、我に用事か。一騎打ちならばごめん被ろう。カタツムリどもめが、塩でも撒けば楽しかろう。我の見上げた不吉がいらぬとは、世知がらい。太閤の世では不服か。決してわからぬではないが、主も因果よ。この世に生まれてくるとはな。気にするな、単なる通りすがりよ。強いて言えばな、曇天は透かぬ、星の瞬きも見えぬゆえ、隠居はならぬか。ならば隠居か。太閤でもあるまいに、見えるぞ、陸の巷に染まりゆく石田方に我ありとな。いや、口にしてみただけよ。時にはこうして触れ回るのも、ひと楽しい。
互い鷹の葉取りる我。いや、何でもない。やれ参った。猫ける赤子は左近のみとしてもらいたいが、我のたしなみか、星読みを少々な。天を仰ぐか主を仰ぐか、目下の悩みはこれに尽きる。つつましきよな。ほうきの一つで肩がつく。我が気になるか、思う存分学ばせてやる。知らなんだ、主は怯える草敷きの獣か。あと一度ため息をつけ、それだけでよい。来たぞ来たぞ、あまたの不幸がついに舞い降りた。やはり不幸を呼んだのは主であったか。そう、我ではなかった。我では。一度死んだ男よ、これ以上主を傷つけるものは何もない。なぜなら主はすでに傷がつかぬほど傷ついているゆえ。それにしても、これほどまでにキラキラしい不幸を呼ぶなど。その傷は一体どれほどの。どうした、行部。いや、主はやはり愉快な男よ。